おい、うま、めっちゃ埋まってんじゃねえか。ココラコライフリバイバル。大きくなったね。いや、しかし綺麗になったな、ここ。素晴らしいじゃないですか。これ乾燥させて鶏小屋の敷き藁に使えるんじゃないか。ちょっと長いね。ほい、落とさないように慎重に持ってね。よいしょ。はい、草持ってきたよ。ちょっと危険だからこの飲み水どけるよ。はい、はいはい、ポイッと。あ、ごめんごめん、飲み水はこっちね。行くぞー。せーの、ドン。せーの、はい。うま、めっちゃ埋まってんじゃないか。せーの、入った。よっしょ。おーい。行くぞー。せーの、えい。えい。えい。はい、よし。あとはこれをぶち込んでやるかな。はいはい、とりあえずこれを、はい、足で撒き散らしておいてください。スナップエンドウが実り始めたのでね。一番健康そうなこの2羽を連れてくとするから。タタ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 タで、もうこの時点で取るのかいいな。いやー、だいぶなってるね。どうだろう。めっちゃ食べてるね。なるほど。どうした、みんな。今日は4人分のサラダが作れればいいのかな。よし、まあこんなもんでいいんじゃないですかね。よしよし、新しいおもちゃをもらった子供みたいに生き生きした目をしてやがる。幸せ者だな、まったく。うん、この台数でも十分足で引っかき回せるサイズだな。じゃあ大丈夫だな、発酵を促してくれるな。床に引いても大丈夫だと思う。